自分の基軸というところで、うん、もう一度ここでは内向外向をどう説明しているかを読みたいと思いますと、はいはい、あなたは外向思考、うん、それとも内向思考、うん、E か I ですね、はいはい、タイプとして考えられる心の4側面は、うん、目覚めている間中ずっと自動操縦になっていて、うん、本当そうですよね、はいはい、動機となる内界の突き上げと、うん、その時の外界の状況との間をやりくりしながらバランスをとっていますと、うん、ユングによると外向と内向は、うん、社交性や積極性など、うんうん、社会的な面で見られること以上のもので、うん、エネルギーを使う場の違いであるという、うんうん、なので一般的に使われる外向的、うん、内向的っていうこととは、うんうんうん、異なることとして、うん、この今からの説明を聞いてくださいと、うんうんうん、外向を思考している人は、うん、様々な刺激を得ることを求めている、うん、外向を習慣する場合の心の動きは、うん、外界の出来事、うん、変動など、うん、外界との関わりを求め、うん、一日を通じてそれに必要なエネルギーを作り出している、うん、なのでずっと黙っている人でも、うん、外とのつながりを求めている人は外向っていうことなんですね、うんうん、多分ただ特筆すべきことは、うん、外向を習慣的に使う人も、うん、外向が働いて外の刺激に対して反応している時にでも、うん、その人の内向は、うん、その人が意識してないところで作用しているということであると、うん、誰でも各指標のどっちかだけということは決してなく、うん、一方を他方より習慣的にしているが、うん、他方も作用しているという観点で考えられるべきなのであると、うん、外向思考の人にとっては、うん、意識していないことがほとんどだが常に対極の内向をするすなわちうちにも心のエネルギーを向けそれによって外向の心が支援されている、うん、また内向思考の人にも同じことが言える、うん、スーパーマーケットの通路を歩いていたり職場の会議室にいる時でもうち、ん、にある思いや考えに焦点を当てながら外向思考の人にとっても本人が意識をしてないところで外向も作用しているのであると、うんうんまあ、もちろんそれはそうですよ、うん、ユングは外向と内向を態度、うん、アティチュードとして表現していると、うん、なのでこの本書でも彼が用いた言葉を使うことにすると、うん、ユングの著書を読む多くの人々にとってこの態度という用語は外向と内向の過程を表現する際に混乱を招くよと、なのでこの本ではモチベーションの動機づけに言及するときにこの態度っていう言葉を使うよと、うん、ユングの著者が英語に翻訳されたとき、うん、このアティチュード態度という用語は、うん、心の状態としてよりは、うん、もっと実際に目に見えるものの部分において使われていたものであると、うん、例えばその年代に書かれた殺人ミステリーにおいては、うん、アティチュード態度という言葉は、うん、死体は左腕が伸びた状態、うん、状態かっこアティチュードでうつ伏せになっていた、うん、と使われていたと、うん、なのでその状態を表すもの、うんうんうん、なんで意思が働いてなくても、うん、状態、うんうん、アティチュードっていう言葉を使っていたよと、うん、でもこの本ではモチベーションの動機づけの方向のことを、うんうん、アティチュードっていう言葉を使いますという話ですね、うん、外向と内向について言えばユングは心の目を向けられている実際の方向として考えていたと思われる、うん、人の心の目が大抵の場合外に向いているとすれば外界にエネルギーの源を求めるためにエネルギーを放ちながら外界からエネルギーを補給している、うん、それが大抵の場合に内に向いているとすれば内なる世界から湧き出る豊かな思いや考えにエネルギー源を求めるために、うん、エネルギーを内に向け内界からエネルギーを補給していることになる、うん、私たちには手に利き手があるように心にも同じように両方のエネルギー源を持ちながら、うん、どちらか一方を他方より習慣的に使うということがあるよと、うん、でユングは主張してますと、うん、
このように心のエネルギーバランスを取るということは実際問題とても大切なことで、例えば外交を思考する人は外界に反応して体験できる出来事を自然と求める、この欲求から外界を思考する人は外界の出来事を自ら経験し、自らの考えを実現のものとするために、たとえ一人でいる時にでも声に出して考えようとするかもしれない、そしてその間中内向の動きにより、外で起きていることの意味を捉えるために、外界での体験を内面化している、外向を思考する人はこのような内向の働きがなければ、浅い小川の水が、地中の温度ですぐに干上がってしまうように、ただ思いつくままに言葉を発するだけで、自分の内面が潤わない状態に陥ることもあるだろうと、っていうのが外向の説明ですね。じゃあ内向ちょっと続けて、すいませんちょっとコメントすいません、内向を思考する人は、内的な体験に気づきやすいために、大抵の場合外向のエネルギーを作る場に波長を合わせにくい。例えば初めて訪れた家で、今のソファーから立ち上がってお手洗いに行こうとするときや、ざわついている空港で正確なゲートを見つけようとするときなど、実際の必要に応じた場面で外向を働かせることはするが、この移動は特に彼らに刺激をもたらすものではなく、一度目的地に到達してしまえば、それまでの道順をはっきり覚えていないことさえあると。しかし内向を思考する人に外向するエネルギーがなければ、極度の自閉や混乱に陥ってしまうだろうと、っていうのを今読みながら、体調、外向なんじゃないって今、要は外、このセルフヘルプ術の70問では、明らかな内向を示したんですけど、どうです、聞いてて。外向はまああるかなって気はするんですよね。はい。で、ただこう言葉って難しいじゃないですか。解釈ね。解釈。はい。定義ね。そう。はい、なんかそういう多くの人がいるところが得意か苦手か、みたいな感じじゃないですか。はい、で、多分こう前やった時はそれはまああんまり好きじゃないかなっていう感覚で出してるけど、はい、かといってすごく苦手かっていうと別に普通にいるよなみたいな。特に今大人になってくると、そういう技術にも長けてきますからね、はい、っていうのもあって、難しいですよね、っていうとまたこの認知判断の部分で、僕は多分 J は間違いないんですね、なのでなんか結構決められちゃうんですよ、もうこれって。逆にもう惑わせないで、だから僕は多分そこが P だから選べない、どっちってなのかなっていう気もしてます。それはあります、この外向を思考する人と内向を思考する人では、この違いっていうものは、とても奥深いものなのだが、相当に誤解の生まれる要素が強いと、人生を慎重にいろいろと振り返って考えると、その違いが存在することを疑うことは難しいだろう、この過去40年の間性格を研究した人のうち誰一人として外向と内向の存在を否定した人はいない、がユングが、ユングの表現がアメリカで解釈された時、この外向外に向かうっていうのは、外と交わる外向的な活発っていう意味、で内向っていうのは恥ずかしがり屋で引っ込み思案な行動っていう誤った結論に初めは導き出されてしまったっていう、この多分その感覚があります。感覚があるからその内向外向っていうのが外に向かう、内に向かうっていうのが分かりにくくなっている。本来の意味は外向とは働きかけようとするもので、内向とは受け取り内省しようとするものであると、恥ずかしがり屋っていうのは、他の人が周囲にいるとき不安な心の状態を指しているのであって、それは外向や内向の思考に関わらず起こる。僕も恥ずかしさはありますよ。だから僕はだからその恥ずかしがり屋っていう部分を捉えて、内向だって思ってる、ところがあるかもしれない。そりゃそうですよね。で昔からそういう行動をしてると、内向的な子だねっていう、この言葉の決めつけというか、文脈によるバイアスがある。で
本人の幼児期の体験とより密接な関係があるだろう、うん、あ出てきた、うん、そうですね、うん、で同様に明朗活発であるということは、うん、大部分は周囲の期待の影響や訓練の賜物であったりする。ああそうですよね、うん、内向外内に向かうを思考する人でも、うん、明朗活発な性格の明るい人はいる、うんうんうん、そうするとうまくいくって学習したりするとそうなりますよね、はいはい、って言われると急に迷い出すんですよね、うん、でもまあ僕は外に向かってますよ、うんうん、あの一喜一憂するし、うんうん、自分の評価じゃなくて、うんうん、タイプ論における外向と内向、外に向かう内に向かうは、うんうん、心の習慣という観点で言えば、うん、心のバッテリーを充電する過程と言える、うん、人によって刺激を求めに行く、うん、つまり、何かに率先して関わり働きかけることに関心を向け、うん、実際に行動することで心のバッテリーを充電しようとする、うん、一方で内省することで充電しようとする人もいる、うん、この向けやすいエネルギー源がどっちであろうと対極の心のエネルギーも本人が気づかないところで、うん、本来の目的を果たすべく働いているよと、うん、外向を志向する人、うん、周囲の関わりによってどのような目的を果たそうとしているのか、うん、ユングの定義によると、うん、外向きを志向するっていうことは、うん、自分の外からエネルギーを求めることである、うんうん、したがって外向を志向する人には実際に話しながら考えることを必要と感じるのも良い例である、うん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 、ああなんかピンときたりする、うん、外向を思考する人にとっては話すことによって外在化された思考の方がより豊かで複雑な意味を持つ、うん、内向にとどまっている思考は、うん、周波数が散在するラジオのようにノイズのように感じる、なんかいろんな言葉がまとまってない、わ、うんうん、かる、それはわかります、はい、あ体調なんか全部わかりそうですね、またそれもね、ま、内向もいきますけどね、うんはい、その人にとって耳を傾けるだけの価値があり、うん、意味のある存在になる、うん、で外向を志向する人にとって、うん、外界に働きかける目的っていうのは、うん、自分の外側にエネルギーを求め集めることであると、うんうん、一方、うん、内向を志向する人は、うん、他者に伝えることが、うん、求められない限り、うん、自分の思いや考えを外に出す必要性をあまり感じない、うんうん、日本庭園を歩いていると、うんまあ、アメリカ人の方がね、うんうん、日本庭園を歩いていると、うん、その都度新しい心象、心の印象が内面に現れるように、うんうん、内向を志向する人は、うん、新しい経験や考えが、うん、彼らの中にあってこそ満足が得られるものである、うんうんうん、彼らにとってエネルギーは外側の刺激からよりは自分の内なる庭園から穏やかに洗練された形で提供されるのである、うん、外向を志向する人は周囲と関わることに、うん、内向を志向する人は自分の内面に働きかけ見たり聞いたりしたものについての内的なことを描くことにエネルギーが費やされると。内向と外向を志向する人はノート型のパソコンバッテリーとソフトウェアぐらいの違いがある、うん、当然両者ともパソコンを稼働させるためには欠かすことのできない存在であるが、うんうん、もしこのタイプ理論に触れたばかりであればもう少し理解するためにまずは自分自身のタイプについてここで尋ねてほしいと。自分がだいたいエネルギーを充電するのはどちらか、うんと周囲と接することで活力を得ているだろうか、うん、もしそうならあなたが本来引っ張られ習慣的にしているのは外向かもしれない、うん、それとも刺激を受け内省することで元気が蘇ってくるのか、うん、もしそうならあなたの思考は内向なのかもしれない。で自問自答する前に誰もが両方持ってるよっていうのは忘れちゃいけないと、うんうんうん、ただ、まあ、その上でどちらがより簡単でより活力が得られるかでまた外と内のどちらに注意を向けているかっていうのを自分に
問いましょうと。であなたがどっちかで内向外向が決まりますよっていう、うん、いかがでしょうか。いかがでしょうか。